こんにちは、渡辺瑞香です。動画をご覧いただきましてありがとうございます。本日は2019年8月31日です。はい、早いもので、もう8月も末日になってしまいました。で、カルダネーダのチャールズ・ホスキンソン氏が2、3日前でツイッターでお約束してくださったように、8月末にちょっと発表があるよというふうにおっしゃっていまして、で、早速今朝ですね、AMA の動画を上げてくださっていましたので、その一部をお伝えしたいと思います。今回1時間ぐらい続くんですけれども、もう最初の10分でも結構こう、まあ、いっぱい内容がね、詰まってしまってて、とても全部見てからお伝えするといったら時間がかかってしまうと思いましたので、一旦切りました。最初の12分ぐらいですね。で、その内容なんですけれども、まずはですね、とにかくチャールズさんは9月はスペシャルタイムだよというふうに 言っています。で、何をおっしゃっていたかと言いますとですね、ちょっとメモが意外と前の方にありましたね。はい、こちらの画面なんですけれども、こちらに映っているのはチャールズさんが、やっとちょっとオフィスがこんなふうに整ってきたということで、まあ、まだデコレーション中であるというふうに言っていましたけれども、そのコロラドのオフィスからの放送になっています。で、まず何からお伝えするかと言いますと、そうですね、じゃあテストネットからいきましょう。テストネットの段階についての説明なんですけども、今テストネットをやってますね。で、メインネットのリリース前のテストネットです。で、それが3つのフェーズに分かれてまして、1つ目がセルフノード、まあ、何回かね、お聞きになったこともあると思うんですけど、セルフノードの設定ですね。で、2段階目がネットワーキングテストネットと言ってまして、それはそのみんなを一つにこうまとめる、人々をこう一つにまとめるという、そういった作業があります。ネットワーク上で、ね、まとめていくと。で、最後の段階が、ステーキングですね。実際にステーキングして報酬を得るといったことが、そう、どういうことになるのかという、そのテストネットが始まります。でですね、で、その第2段階目のそのネットワーキングテストネットというのが来月始まります。で、来月のいつかと言いますと、大体中頃と言ってましたね。早くて15日。で、それが3週目か4週目ぐらいにかかるかもしれないと、そのように言っていました。で、あとですね、もっとたくさんあります。安心してください。それでチャールズさんが、もっとこの大事なことは、その後なんですけれども、9月28日が、バイロンのローンチの記念日らしいんですよね。で、その時に、ブルガリアのソフィアに行きます。で、ソフィアに行って、記念の、木を植えるというようなことをおっしゃっていました。で、そこで何をするかと言いますと、コミュニティでとてもね、素晴らしいメンバーさんがいらっしゃって、で、その方と、ちょっとお話しに行くらしいんですけども、その時に、カルダの2020のことについて、これからのその、カルダの方向性というものについて話し合っていきますということでした。でですね、そこでももちろんテストネットの話、特に、ネットワーキング、ちょっと待ってください。ネットワーキングテストネットはもちろんやるんですけども、まず、第1段階ですね。ちょっと話戻るんですけど、第1段階のセルフノードのテストネットというのは、おおむね成功であったと。で、バグも結構この報告されて、そういうのをこの、ソフトウェアを修正していきましたし、成功に終わっておりますということです。で、ネットワーキング、第2段階目のネットワーキングテストネットが、さっき言いましたように、9月の中頃から始まりまして、またその28日には何をするかというと、その、3段階目のそのインセンティバイズテストネット、インセンティバイズテストネットというのがあるんですね。さっき言いました、インセンティブですよね。実際にステーキングして報酬が発生する、その過程をテストネットしていくということなんですけれども、もしかしてその日にちが、日にちはっきりとは言ってませんでしたけど、でも、チャールズさんはその時に28日に、デートオフ、ローンチオフ、すいませんね、メモが汚いんですよね、本当に。まとめてからやろうかなと思うんですけど、そうしたら熱が冷めてしまうかもしれないしと思って、そうですね、デートオフ、ローンチオフ、で、次の、インセンティファイステストネットって言ってるかな、その費用、だから、デートってはっきり言ってるということは、その日付、とは言ってるんですけど、ただ、more likely だなって言ってて、もしかしたらっていうことですね。もしかしたら、次のその、テストネット、次のインセンティバイズテストネットと
の、時期を発表できる可能性があるというふうに言っていました。発表する予定ではあるけど、まだわからないんですよね。やっぱり、そこまで進んでみないとなかなかわからないと思うんですけども、その発表があるのではないかというふうに言われています。でですね、その時に、で、ちょっとここは大事かなと思うんですけども、インセンティバイズテストネット、第1回目のこのテストネット、を持って、シェリーのローンチとみなすという、実質的に、シェリーのローンチとみなすということを言っていました。っていうのは、もうその時に、ちゃんと、一応そのシステムがちゃんと、動いて報酬が発生するかどうか、本当の、リアルマネーって言ってましたけど、本当に、金銭になって、その発生するのかどうかっていうのをやっていくっていうことは、実質的にはもう、ステーキングがそこで始まるっていうことになるらしいんですよね。で、そういう意味で、シェリーのローンチというふうに、解釈できるというふうな説明をしていましたね。もうシェリーが始まっているというふうに、見なすことができると。で、それを、どのように、こう、ハスケルノードに持っていって、それをアップグレードさせて、アップグレードさせていくかというところになってくるんですけども、その他には、インフラの中に、こう、たくさんソフトウェアがあるわけなんですけども、そのソフトウェアとか、あと、ウォレットバックエンド、あと、取引所、との統合ですね。あと API の問題とか、そのようなことを、に手をつけていて、あとダイダラスは1.6まででもかなり大掛かりなアップデートだったんですけども、もちろんそれよりももっとアップデートしていくということを言っていました。で、そのインフラをですね、デリゲーションセンターといって、ステークプールをサーチするセンターっていうのかな。まず、自分がステーキングする際に、デリゲーションセンターといって、委託センターですね。委託センターに委託して、ステークプールを探してもらって、で、ステークプールの後登録もしていかないといけないし、というふうな流れがあって、ということですね。こういったそのインフラをこのゼロからやっていくっていうのはね、ここまで結構こう、長い道のりでしたというふうにおっしゃっていました。で、次に行きましょう。ちょっとノートめくってるんですけどね。で、ここまでこうゼロからやってきて、やっぱり多くのことを学びましたし、その間に論文もね、ボツになった論文なんかもあったりしました。でですね、その論文なんですけども、これまでそのウロボロスクラシックからジェネシスから BFT でいろいろあって、他の名前もちょっと聞いたことないような名前も出てきまして、たまたまちょっと英字で生成された文字からは私は判読できなかったんですね。で、その後にクロノスっていうのは結構最近ね、クロノスができたよってチャールズさんが嬉しそうにツイッターで言ってましたけども、で、そのシリーズの中で一番大事なのがヒドラだと言っていました。で、これがやっぱりプロトコルのもう信じられないぐらいのこうセキュリティ、すごいこうセキュリティが詰まったものらしくて、というふうに言ってましたね。で、この POS っていうのはやっぱり4年前からずっとこれをこう活かしていくっていうことで、論文を通じてもね、こう検証してきたんですけども、やっぱりその時に、これがまだその、ね、POS を使っていこうっていう考えが、果たしてこの馬鹿げた考えなのか、本当にエコシステムに生かしていける考えなのかっていうことが、その当時はまだ分からなかったので、業界の大半でもね、分からない状態だったので、自分たちは、その真理を求めるというんでしょうか、POS が本当に、ごめんなさい、プルーフオブステークが本当にこうエコシステムの中で生かしていけるものなのかっていうことを検証するたびに出ようというふうに決めたそうです。で、あとですね、ネットワークテストというのは、ネットワークテストネットの話に戻るんですけれども、これはもうほぼほぼ、基本的にはもうほとんどそのプロダクトを出してるグレードと近いっていう風な言い方してましたね。シェリーとバイロンの集大成みたいなもので、もう本当にこう知識、もう自分たちのこの知識をこう最も高めたところに生かしてるっていうか、そんな風に言っていました。で、ウォロボロス、ちょっと待ってくださいね。で、こうしてその大きな問題を解いていくっていうことにつなげていったわけですけれども、これはカルダノだけが恩恵を受ける話ではなくて、
まあ、業界全体がね、私たちがしてきているこの問題解決の恩恵を、まあ、受けて、いけることをやっぱりこう願っているようですね。で、もう一つ9月にイベントがあるんですけれども、アメリカのワイオミング州。ワイオミング州ってブロックチェーンに優しい州としてちょっと一時期ね、取り上げられたことがありましたけれども、そこでハッカソンといって、多くのデザイナーやプログラマーたちが集まって、こうひたすらプログラミングに没頭するという、そういうイベントがあります。で、そこにもう行って、いろいろちょっと、まあ、ちょっとそこでもね、チャールズさんが楽しみにしていることがあるんですね。で、そうですね。で、またちょっと話が28日のことに飛びますけれども、いろいろなこの28日のことを思い馳せるに、まあ、いろいろなことが今まで起きてきて、まあ、ここまでこの活動してこれたっていうことをね、本当にこう嬉しく思っているということです。で、字が読めないですね。インセンティブテストメソッド。そのインセンティブテストネットにしても、これも本当にもう、マジックシングだと言ってて、もう奇跡のようなことで。でですね、それを、まあ、ウロボロスリサーチのそのアジェンダのこう最後にも持ってくれる、来れる。まあ、これからもでもウロボロスの論文に関しては、リライトとかピアレビューとかいろいろやることはあるんですけれども、まあ、それをこの、なんて言うんでしょうか、それをこのインセンティブテストメソッドっていうのをこの最後にこう飾れるっていうんでしょうかね、それを、ね、すごく、まあ、嬉しいというふうにね、マジックシングだというふうに言っていました。で、またすごく実りが大きかったですということです。で、まあ、ここでもね、やっぱりすごく実りが大きかったですし、これがこの大きな問題を解決したということは、そのカルダノだけではなく、業界全体にとってね、この、まあ、恩恵をもたらしてくれればというふうに言っていました。で、まあ、またワイオミング州のハッカソンに戻るんですけど、ワイオミング大学で開催されるそうです。で、500人ぐらいデベロッパーたちが集まって、そこでチャールズさんがとても楽しみにしていることがあります。で、プルータスっていうスマートコントラクトに使う言語があるんですけども、これがをね、アップデートするということなんですよ。で、すでに、まあ、プルータスっていうのはまだ完成しているわけではないんですけれども、まあ、少なくともイーサリアムエコシステムでここまではできるであろうというところまでも到達しているそうです。で、その先を、やっていくんですけれども、その先は、プルータスアプリケーションを、まあ、開発者たちが書いていく。で、それを、カルダノネットワークに活かしていくっていうふうな、まあ、道筋を描いているらしいんですけど、まあ、そういうことをこう披露するのが楽しみだと。まあ、プルータスをね、こうアップデートしたよと。で、開発者に、そのプルータスが、ここまで来たよということを、アップデート終わったよということを報告して、実際に、そのプルータスを使ってね、アプリケーションを作ってもらうことが楽しみだそうなんですね。で、ユーデミーでも2クラスありまして、1クラスがプルータス、1クラスがマーローのクラスというのがあります。で、もうすでに多くのフィードバックも得ていますし、ただ単にそれが、まあ、スマートコントラクト、いいスマートコントラクト言語とは何なのかっていう問いに答えること自体も、それ自体も非常に難しいことなんですけども、まあ、それをね、エコシステムにその、まあ、生かすっていうことがね、まあ、素晴らしい、生かせるっていうことがね、素晴らしいことだというふうに言っていました。で、まあ、あと、その、まあ、スマートコントラクト言語というのは、ただ、まあ、いい言語だねということではなくて、そのインフラの中で活かしていかなければならないし、そのコードを、まあ、その作ったコードをですね、JavaScript とか Web アセンブリーにどう持ってくるかっていうことですね、そういったところも、考えていかなければならないし、そのコードをね、最大限にあらゆる場所で、使っていけるようにしたいと。で、スケーリングもさせて、まあ、その戦略もシェアして、まあ、いけるかどうかっていうところも検討していきたいということです。で、やっぱりイーサリアムで見つかった間違いっていうんですかね、これをもう全部避けていきたいところなんですけども、まあ、難しいんだけれども、それはもうやっていきたいということです。で、あとはですね、そうですね。で、やっぱり検証、ちょっとしたことでも、すいませんね。きちんとこの人々が自分のスペックを検証していって、それを構築して、コントラクトがその正しくね、そのスペシフィケーションに、スペックに沿って正しく
構築されているかどうかというところも、ちゃんと検証していけるようにしたいということです。で、ここでチャールズさんはとても力説していたのが、やっぱり自分たちはもうね、1ミリもそこに妥協はしてないということです。つまり、セキュリティですね。そこにこう、抜かりがあったり、なんか変なバグがあったりすると、本当に多くの資産を失わせてしまうことになるので、ここはもう絶対に妥協はできないところなんであると。で、そのためにはトップのコンピューターサイエンティスト、コンピューター科学者を使っているし、もう実績のあるね、キャリアのあるそういう人を起用して、まあ、やってもらっていると。だから、まあ、1ミリも妥協できないということは、どうしてもそこに、まあ、欠点が分かってしまって、またやり直しとかね、まあ、エラーが、ちょっとしたことを見落とさないわけですから、それを修復している間にどうしても時間がかかってくる、遅れが生じてくる、まあそういうことも、もうどうしても起きてきてしまうということです。で、そこでこうフラストレーションもこちらも、やっぱりまあ、待ってる方も溜まってると思うんですけども、ちょっとストレスが、まあお互いなんですよね。だから開発者だってそうなんですよ。早くやりたいのに、済ませたいのに、妥協できないので、そこで遅れてしまうということがどうしても生じてしまいます。まあ、とはいえ、でもここまでね、ペイシェンスって言ってましたね、忍耐強く待っててくださってる方たちがいてっていう、そこでまた、ちょっとね、コミュニティへの感謝の言葉もありました。で、そうですね、とにかくプルータスのアップデートっていう、を発表できるっていうことをね、非常に楽しみにしてて、で、それを、本当の開発者たちが、そのプルータス上に何か、まあ、アプリケーションでも何でもね、作って、それをまた彼らに提供してくれるっていう、それが、を楽しみにしているというふうに言っています。で、とにかく、September is a big month for us って言ってるんですよね。It's a big month for Cardano ecosystem と言って、その間に、まあ、長い長い道のりの、まあ、絶頂が、9月なんだと。だから9月はスペシャルなんだというふうに言っていました。でも、この業界全体はカルダノだけじゃなくて、本当にね、ここ数年、まあ、1年以上ですね、気が滅入るような相場でしたし、本当はね、素晴らしい人たちが、まあ、コミュニティにもいたんだけど、多くの資金を失ってネガティブになってしまったり、辛そうにしてたり、まあ、それはやっぱりね、自分としても気が滅入ることでしたというふうにチャールズさんはおっしゃっていました。ただ、まあ、ここはね、やっぱりカルダノや業界の、まあ、罪ではなくって、シンって言ってましたけどね、シンというわけではなく、罪というわけではなく、まあ、でも、それでもね、やっぱり、まあ、辛いのはわかると。でも、多くの人々が、それでも、信念を持って、力強くこう乗り切ってくれたっていうことがね、とても、まあ、ありがたいと思っていると。で、まあ、ブルガリアの、コミュニティの方で、まあ、素晴らしい方々がいて、その方たちは、こう、ポジティブでね、前向きに、木をね、そこにこう植えてくれようとしていると。その木がこの何年もの間育ってくれて、これから何世紀もの間、生き続けてくれるっていうことに対して、すごくね、情熱を持ってこの取り組んでくれようとしているということなんです。で、そこでね、これは、まあ、ただ木を植えるっていうだけの話ではなく、プロジェクトにも、同じことが言えるんですと。で、IOHK のっていうのは、ここでね、また言ってるんですよね。We do not, IOHK, we do not design things for tomorrow って言ってますね。We do not design things for tomorrow. 明日のために設計してるのではない。We design things for next century. 次の世紀ですね。つまり今21世紀ですから、22世紀のためにデザインを設計をしているのだと。で、So part of that for process and part of That is strong principles and part of that is good foundations って、まあ、ちょっとね、汚い字で使い使いで申し訳ないんですけども、もうそれが、その一部がプロセスであり、強い原理原則であり、強力な原理原則であり、まあ、良き礎になっているんだと、まあ、そのようにおっしゃっています。なので、自分たちは絶対ショートカットは取っていない、つまり近道なんかしていないんだと。はい、していないということですね。で、まあ、ただただ、ここで、いつもチャールズさんが、割とちょっとまあ、何かにつけてこう触れてることなんですけども、誰かその特別な人が儲かるようにとか、特別な企業だとか、特別な誰かとか、そういうことではなく、ただただ、まあ、世界中のみんなが、使っていけるような、
システムを整えていきたい。そのためのメソドロジーっていうか方法論であり、プロセスであり、ただただそこにその方法論やプロセスがあるだけなんだと、そういうものを作っていくんだというふうにおっしゃっていました。で、ここまでが、まあ、前半でもないですね。1時間あるんで、その12分間でぎっしりとチャールズさんが語ってくださった内容でした。まあ、私の説明の下手さもあると思うんですけども、ちょっとね、長い時間語ってしまいましたね。ここまでご視聴くださいまして、本当にありがとうございました。また、いつも言ってるんですけど、余力があればみたいになってしまうんですけども、でも、やっぱりもっと知りたいなと思います。この先も見ていきますので、また、ね、いつも、まあ、そう言いながら、いつも次の話題になって、フェードアウトしてしまって申し訳ないんですけども、でも、今日はちょっとこれね、見ていこうかなというふうに思います。それではまた次の、動画でお会いしましょう。ありがとうございました。失礼します。